空と雲、青と白。まだ描いてない部分はあなたの好きな色、あなたの色で描きたいの。ヒーローにはヒーローの生き方、凡人には凡人の生き方がある。他人のように生きるのは、別にダメってわけじゃないけど、本当に必要なの？大地はウロを求めたが、俺たちは出発前の祈祷を捧げることしかできなかった。動き出せ。英傑の名を背負ったのはそれを終わらせるためなのだから。現実は絶対じゃないし、唯一でもない。結局現実は精密に動作してる機械に過ぎない。ならば私たちの手で徹底的に解析し、そしてただ一つの奇跡を作り出そう。ほら、あなたの色もう覚えたよ。行きたい場所があるの？大丈夫、行っていいよ。でも帰る道を忘れないでね。少なくとも彼女の部分を書き終える前に。私が哀愁の城に入り、私が英語の句に落ちる。迷える旅人よ、振り向きなさい。まだ私たちに絡みつく糸を断ち切りたく。